ですね、ダイソーでいっぱいバレンタイングッズをですね購入してきました。もうね、ダイソーに行ったら今もうバレンタインの季節なので、いっぱいバレンタインの超かわいいものがありましたので、いっぱい買い占めてきたんですけど、基本的に、自分が可愛いなと思うものを買ってきました。ではですね、今日はちょっとそれを紹介していきたいなと思います。まずですね、じゃーん、クリアボックスです。これね、こうサイドがユニコーンになってて、すっごい可愛いんです。色もすごい可愛いよね。で、これなんかこうケースがこう透明のクリアのケースになってるので、こう中のこのオーロラがすごいキラキラして可愛い。でもこれ一目惚れですね。これなんかね、やっぱこのオーロラとかこうラメとかホログラムの光るものって基本的にめっちゃ可愛いですよね。もう5割増しぐらい可愛い。で、ここのプリントっていうのかな、彼もゴールドでちょっとキラキラしててすごい可愛いです。この中にこうチョコとか入れてもいいかなと思います。次はじゃん、ドーム型の蓋付きカップです。これこう水色にチョコのこう絵でパステルカラーなのポップな感じですごい可愛いです。で、これ大きさ的にまあカップ系あとマフィンとか、うん、入れてもいいかなと思います。お次はじゃじゃーん、こちらのミニケーキボックスです。かわいい。この中がこうやってクリアになってるので見えるようになってます。すごいかわいいからちょっとこう2種類買ってみました。で、裏は、ね、こんな感じです。色も可愛い。で、上がちょっとこういうあのケーキの箱をこうちょっとちっちゃくしたような、ちょっとこうあの取っ手があるような感じになってます。で、しかもこれ100円で2個入ってるんですよ。なのですごいお得感がありますよね。そしてお次はじゃじゃーん、こちらショコラボックスです。これもすごい淡い色で可愛い。これすごい可愛いので色違いで2個買いました。こんな感じですね。はい。で、これちょっとこういう見えるかな、こういう感じであの写真がついてて、で、トレーグラシンペーパーっていうのがついてるらしいので、もうあのこのままこうあのトリュフとかあの入れられるのですごい便利になっています。いいよね、ちゃんとあの写真好きだから、すごい中がどうなってるか見えないか不安じゃないんだけど、そう、これはちゃんともう写真で見れるからすごい安心して買えるので、消費者のことを考えてるなっていう感じがします。次がじゃーん、口どけミルクチョコ。これね、なんかそのまま食べても美味しいということで、でも食べれるんだって。なのでなんかね、あのチョコ作って容量ぴったりじゃないじゃないですか、大抵。そうだからね、あの残っちゃったらねどうしようって感じに結構いつもなるんですけど、これだったらね、あのそのまま食べれるってことなんで、うん、食べちゃえるからめっちゃエコだし美味しいし一挙両得。私もね、あの作って残ったらこのまま食べたいなと思ってます。で、あと、ね、これめちゃめちゃいいのが、どうやらね、あのチョコとかこう板チョコってこう初め刻んでからこう湯煎とかであの溶かさなきゃいけないじゃないですか。でもこれはなんとなんかそのまま溶かせるみたいで、もうチョコが一個一個がちっちゃくなってます。なのでこれすごい優秀。なんかね、もう一つここが ね、ミルクチョコじゃなくて溶かして丸チョコっていう、ほんと見た目同じ感じなんですけど、一応ね、ここの名前が溶かして丸チョコっていうのもあったのでちょっと迷ったんですけど、ね、これにした決め手がこのミルクチョコだったから、このミルキー感はこいつは美味しいはずだと思ってこっちにしました。次、はい、こちらの、
これね、その名の通りに、ね、ここがねジップになってるのでめっちゃ楽。もうねこれなんか結構こう友チョコみたいな感じで、まあ、友達にあげるときは、まあ、ここにねポンポンポンってついてピッて、まあ、ジップしちゃえばそのままねはいってあげられるから、これめちゃくちゃ楽だと思います。これねすごくあの色合いもねおしゃれな感じなので、なんか友達受けもしそう。はい、そして次こちらのペーパーバッグ紙袋です。これ超かわいい。もうちょっと見にくいかな。あ、こいつがかわいいね。はい、こんな感じで、まずね色超かわいいし、なんかここのなんていうの、この大理石みたいな感じもう超かわいくて、もうめっちゃ一目惚れ。でしかもなんていうの、このなんていうんだっけ、これポンポンこれがまたすごいアクセントになってて、めっちゃかわいい。これねもうどっちもいいので超かわいいから両方買っちゃいました。これも捨てがたかったのでちょっとねこれも買ってみました。これもねすごくあのシンプルな感じで、あのデイリー使いも、うん、できるのでいいかなと思います。で街もすごくあるので結構ね意外にあのまま入って使いやすそう。そしてじゃん、ちょっと今の季節のチロルチョコのいちごが痛いこれも見た目からしておいしそう。いちごショートケーキとか言って絶対おいしそう。もうねこれも同じあのバレンタインコーナーにあったのでこれもついね取っちゃったで、これも食べてみたいと思います。というわけでね、ダイソーには本当ねいろんな超かわいいのがいっぱいありました。これからいろいろ使ってみたいなと思います。はい、というわけでダイソーのバレンタイングッズのご紹介でした。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。もしこの動画が少しでも参考になったりいいなと思ったら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録、あとコメントがお待ちしてます。あとインスタとツイッターもやってますので、よかったらそちらもぜひぜひチェックしてみてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。